こんばんにちは、イスゲーです。はい、今回もねガンダムオンラインの方を実況プレイしていきたいと思います。はい、よろしくってことで、今回からですね、私イスゲー、はい、水清さんね、ゲームの中では初通さんのね、はい、舞台 STS に入ることになりました。はい、まあ、自分のやってた舞台がですね、ちょっとね、舞台長やってたんですが、なんかね、舞台長らしいことを全然できてなかったんで、もうね、区切りをつけて、はい、そこはちょっとお別れになりました。はい、ということで今回ね、STS に入ったってことでよろしくお願いいたします。はい、で、今回使っていく機体はこちら G32 機、それからジムキャノンとガンタンクですね。はい、何がしたいのかと言いますと、はい、このまあ初動ですね、 B から出てこのバトルエリア内を砲撃の嵐にしたいと思っております。はい、それにね、あのモジュールで落ちる着弾地点をつけているので、まあ、それで敵さんのなんだっけ、対空砲、そう、対空砲を落とそうと、あ、落とそうじゃん、対空砲を壊そうかなと思っております。では行きましょう。はい、ということでやってきましたね。まあ初動はガンタンクでいいかな、ガンタンクでいきましょう。指揮官はどうしようかな、やるかな、いや、やめとこう、指揮官は任せます、誰か。さあさあさあ、まあ初動、やっぱこういう戦場はね、このなんていうかな、戦艦が拠点の戦場はどうやって戦艦を残すかでやっぱ勝敗が決まってきますね。まあ全然どうすればいいか私には分かんないんですけど難しいよね、戦艦の操縦すら多分難しいと思うんで、飛べ飛べガンタンク全然飛ばなかった。はい、早速撃っていきます。そこドンドンと、はい、決してイモってませんからね皆さん。はい、このバトルエリア内でもね、タンクっていうのは戦えるんです、ね、皆さんタンクやるのなら北極もそうですが、できれば黄色の中に入ってやりましょう。そうしないとね、味方さんにものすごい怒られますよ。うん、大事大事ですよ。いいの、で早速横から敵さんのネズが来てるね。あ、今回この砲撃何装備してるかと言いますと、あれです、 W、 爆撃の範囲がとても広いやつを今回装備しています。うん、そうすることでね、やっぱあれなんだよ、いろんな範囲広くアタックできるんで一番使いやすいですね、こういうところ。もう耳がうるさくて聞こえないんだけど、砲撃の音しか聞こえない。すごい、この前の方がちょっと気になるかな。やっぱあったね。さあ、戦艦出ましたの。お、ちょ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 いちょいちょい、戦艦をちょっと狙っていき、待って、危ない、俺には仕事があるんだ。皆さん見てください、こうやって敵さんの戦艦を壊します。あ、もうこういうの大事だからね、どんどんやっていこう。怖いな怖いな、横から撃たれそう。でもね、戦艦を壊すのが俺の仕事なんで、私のイスゲの仕事なんだ、やらせてくれ。いやー、そこアムのばっかにいい格好させらんない。いや、オッケー、ありがとう。さあ撃ってくぜ。なんか、なんだろう、後ろ死んでるよ。ありがとう、ありがとうね、できれば回復を。さあ、どんどん行くぜ、狙い撃つ。あー、怖い。そこ狙い撃つ。さあさあさあ、
この結構後ろのあたりも芋ってたりするんですよね、敵さん。そこをね、一番さん、そこ見えなくなってきた。だんだん見えなくなってきたよ。そこだね、そこにいる。さあここだろ。 OK、 1位取れたよ。1位、なんとか今のところ。よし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 、とりあえず見た感じこの後ろの方にいますね。皆さん多分ねあまり面白くないと思いますが、お付き合いください。この砲撃ショーに、あーさあさあ、砲撃大事だよ。砲撃やっぱね、敵さんの動きを読んで砲撃するっていうのが、あーグレポインが一番ね重要なんですよね。味方さんのがどれだけ押してるかで敵さんの位置も大体見えてくるんですよね。そこはもうどんどん予想していきましょう。はい、戦術用法師ですからね。なんかいる、なんか来てた横に。大丈夫かな戦艦くん、ものすごい前出てるが。さあそこ、お前らがいるのは分かっている。ドンドン、オッケー命中。そこだね、ナイスアタック。いいね、今の戦艦とてもいい判断だと思います。うん、そう、敵の、本拠点 Y だね、 Y に向かうことによって、でぶつける、そのぶつけることによってね、敵さんはそこでしか分けず、こっちはそのまま敵の拠点にアタックすることができるという、多分そういう考えだと思います。非常にいいね、指揮官非常にいいね、操縦者だったんだろうね。うん、さあそこどんどん行くぜ。ああさあ、皆さんもうね、ものすごい砲撃しかやってないが、ね、この戦場は結構こういうのも大事なんで、みんな仲間だね、頑張ろう。決して妹ってなどはいませんからね。そうそうそう、バトルエリア内で戦っていること自体が、はい、タンクとかツナにとってはいいことです。はい、前に出なくたって戦える。そう、砲撃には砲撃のできることがあるんだ。そこだな、行け、ドンドン、そこにもいるな、ドンドン撃つぞ。そこそこ、さあまだだ、まだ終わらんよ、弾幕薄いぞ、何やってんの。さあもう喋ることがなくて、なんかモノマネするしかないんだけどね、まあ、どんどん行こうか。ハロハロ、砲撃砲撃、よよ、タンク面白いタンク面白いわ。でも本当は6号機が欲しいんですよね。あの敵さんの強化弾をものすごく撃ちたい。敵さんの対空砲をね、攻撃で撃ち落としたい。あ、痛い、なんか来てたね今ね。そこだろ、俺には見える敵の居場所が。そこ、オッケー勝利やったいい弾幕だ連邦さあということでね、もうずっと砲撃ばっかでしたが、皆さんどうでしたでしょうか。つまらない動画だったかなまあね、結構砲撃とかあんまり使わない、まあ6号機は使うんですが、こういうね迫撃砲を撃ってる試合なんてあんまり取らないんで、たまにはいいかなと思って、はい、撮ってみました。ということでご視聴ありがとうございました。はい、皆さんまた次の戦場でお会いしましょう。 See you again! バイバイ!